ございます。おはようございます。今日も練習に来ましたが、はい、なんか上手な人がっていうか見て台数がただの練習の日やけどゴールデンウィークっていうとまってなんかあの車めっちゃ有名よ。どれどれどれ青いの野武健さんの息子で、まあ、だけプロも何人か聞く半分ぐらいプロの資格持ってんじゃないか、やば半分ぐらい。てか大体大会の時も8割プロの資格持っておけ。ああそっかそっか。そうそうそう。ででも あそこはめちゃくちゃ有名。あの野武健さんの息子野村圭一君っていう。俺はねあの子がねこんくらいの時に会ったことある。有名な。あイケメンな子。そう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 有名な。で現役で D1 ライツデート人もまだおるけん。ほう。うちっていうかあの TKC 主催の壮行会場ってなんかめっちゃ、うん、めっちゃなんか人がすごいことになってすごいね、うん、本当多いですね。ねで来たら社長が、うん、台数増えたごめんって言ったごめんって台数増えたごめんって全然教えてやってよかっこいい。おおどの口が言う全然教えてはいはいはい、あマフラーをぶった切りました。メンバーシップの方でこの動画で上がってます、はい。マフラーこうなってたんでもう再生不可能だったんで、うん、ぶった切りました。はい、あと音が静かだったんでいいでしょうこれで。じゃあちょっと映そうかな。おおぶった切ってる。いいですね。YouTube 出ていいですか。あちょっと厳しいですね。あダメだこっちはダメらしい。あ本当にギャラが発生するっていいです。お願いします。すいません、はい、めちゃくちゃ有名で、最近あれ今年から D1 グランプリ、そうライツの時にね、そうあのシリーズで何位シリーズですか。 あんま大したことない。あれそうだったっけ。あんま痛くないです。あれ嘘シリーズ確か8位とかじゃなかったですか。全然すごいよ。すごい。俺、権利すら取れんで悩みよるとけ。頑張りましょう。ケイチ君。あの子もこんくらいの時やったことあるね。こんくらいの時しか知らない。こんくらいなっとったっけ。多分こんくらいの時じゃなかったっけ。いや、多分こんくらいで、あの、関屋の、関屋でね。ユーラスのブースの周りばっかちょろちょろ。敬うようにお願いします。あの僕もあのこれぐらいの時から知ってるんで。じゃあ対等やった。あんまね。そうマジめちゃくちゃすごい選手やけ。野村圭一です。今日ちょっとそう野村圭一君、はい、圭一君って言っちゃあかんな。圭一選手選手あ走りも取らせてください。はいお願いします。あの今日初走行みたいな。そうなんだ、はい、ちょっと後で車も見せて。はいわかりました。イケメンやね。イケメン、はい、言われます。よく言われてなんか言ってそうした。もうトップ選手やけ、うん、いやまだ出たことないです。いやでももう人気はもうトップクラスよ。めちゃくちゃ大人気の。はーすごい。じゃあ今日はお願いします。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 すごいよ。すごいね、うん。俺スポンサーの。そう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 。やばくない？めちゃくちゃ人気やけ。めちゃくちゃ買ってあるけど。多分コメントでもわーってなると思うよ。うん、大人気やけ。バッテリー上がったんだって徳ちゃんの。あそういうこと？うわ重そう。ちょっと切りすぎで重いと思う。戻してハンドルまっすぐ。ハンドルまっすぐ。まっすぐいいよ。
準備はい、お願いします。ヒチコシ100円拾いました。ロッキーよ。ボロボロな俺のなんケチ君、これ何？え、これ寒い時に暖房かなんかつけるやつ。あ、これそうです。あら、ね、本当に本当よ。暖房そんなことで100円ちょうだい。あ、ありがとう。逆ですね、暑い時に冷やすマジで冷やすやつ。あ、冷房冷房です。これどこに繋がってんの？あ、これ、はい、これここから出てきます。すごー、なるほど。ウォーターテンプみたいな、そうです、ウォータースプレー、スプレー、はい、これ燃料関係やったよね、確か。あ、それは、デフオイルのキャッチタンクです、ね、違うんですデフオイルのキャッチタンクとかあるんですね。はい、すごい、すごいな、かっこよさ。これはナフコで、あ、はい、自作、はい、これはナフコ、シューッてする、はい、こっちはナフコ、キャッチタンクはクスコ。すごい、ナフコクスコ。クスコさんがメインスポンサーなの。そうですね、クスコさんとダンロップさん、あとこれ皆さんご存知ユーラス、ノムケンさんのショップで、こっちから呼んだら猿になるというやつね。俺らはもうみんな憧れのユーラスやったもんね、当時ね。だっていつもレーシンググローブユーラスの買いに行ってたっけ。へえ。いいな。これタイヤすごっ。これですか。でかさしてこれはデータ02って、まあ、ちょっとドリフト用タイヤではないんですけど。これすごくない？いやね、あんま俺が仕事せんけどね、スポンサーがないんですけど、格下げだよ。ほら、セレクション。セレクション。ああ、本当だ。色塗ったのに。中村ね。でも色塗るの高井さんやけ、あの色でセレクションででかく。でもこの色適当作ってこの色になっとけ。次。高井さんがユーラス野村さん系のは高井さんがいつも塗装しよる。すごい。ノムケンさんのもやってた。すごい。廃盤になっとく。いやいや、俺らにはオートウェイさんが。おい、オートウェイさん。YouTube もやってるけ。あ、ありがとうございます。人気 YouTube。おお。今2億万人突破した。そうそう。鼻水出たやん、もう。鼻水出てしもうた。先月。世界一や。先月。世界一になった。到底。2億万人やけ、2億人ですらだけ、2億万人あんま喋ったアホ呼ばれるから、ね、いやもう喋りも上手かさ、でもやっぱさ、スポーツでも喋り上手じゃないといけんやったりするやん、だけどそういうのを全部備えてるとよ、もういや、まあ、競技があんま上手じゃないんで、いやそんなことない。時間経っても誰も行かんけん、俺が一発目に。マジで？ちょっとだけ行ってくる。はい。
上手くない練習の成果がめっちゃ出とるねえ、格段に上手になっとる。しょっぱなであのなんか簡単に結構見た後、うん、そうそうそう、あそこちょっと離れたっすけど、うん、一発目だよ、格段に違うねえ。いいなぁ、やっぱ俺言った通りやったね。教えた通りしよう、教えた通りやったね。来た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 、殺さんに、ね、あ、その一発は忘れてったちょっと、あそこ演歌機、演歌機、演歌機、あ、邪魔邪魔邪魔だいぶすげえ、うん、すごい、この前のアドバイスもらってね、うん、マジ全然変わった、違うね。あ、でも4台でしょっか4台でしたらかっこいいな、ね、すげえなんか目に入った、飛んでくっけんね社長、全然変わりましたねあの追走の時の距離とか、この間の練習がもうものすごい、タイヤがなくなるよ、タイヤがなくなる確かにもうなくなるね。そうですそうです、あそこあそこでこう寄せてくるのがめちゃくちゃ、うんうんうん、上手になった。ツインって反対もしやってるんですか、反対も、あ、じゃあ後ろも前も難しくもんどうね、で惜しかったないけど前を走る人は次逆、あ、違う、無線みたいな感じだった中でそうなる陽来さんがすげえすごい、もうぶつける勢いで行きよったやろか、やっぱ、うん、そうでしょうね、そうでしょうね、使ってもコツ、前回の時にその言ってあったのが先に踏む、先後ろの方が前の車より前に合わせ寄っても絶対遅れる、うん、けん前が踏んだ俺も踏もうてしても遅れるけんがと距離が詰まらんじゃないですか、どうつまらんつまらん、先に踏んでいって、うん、確かに狭いね、うん、おー、林さんに習ってちょっと上手くなっとったと思う、いい感じだったろ、ね、めっちゃ上手かった、ただ林さんとかって言うと林さんをあれがしぼってでもね、まだ寄せてるちょっと上手くとっちゃうぐらい、ただね、前走るやん、近くて怖くて最初逃げたんすよ、ね、アウトにアウトに逃げていこうって、まだ俺は行きたいけど腕力が逃げていけ、そっち側に行けるけど、そう、あの本当のラインあるんですけど近すぎて怖くて、でも拷問ぐらい近かったやん、見えとうけんさ、いや、しょっぱなからすごくねって言うと、すごかったろ、しょっぱな逃げ
けど。もう林さんの横に乗ってある程度で違うね、サイトの横に乗るっていうかね。言わんけど、このノリトの雰囲気好きやろ、絶対。なんかウキウキしとったの分かんもん。分かん。全然危ねえよって。俺らさ、暑くて今こっち車の中で休憩しよったけど、胸よく一瞬入ってすぐ出て行ったけ。あ、この雰囲気が楽しかったやろって。でも2台分タイヤ変えた。おいのタイヤも変えてくれとった。マジで。だけ遅かったねって言って。ごめんね、ちょっと時間かかったって言って。あのエアも見ときましたね。あー、まあまあ遅かったね。そうチート時間かかったです。ありがとう。入れすぎな気もする。いつもどんぐらいでしょう。 1.5 とかじゃない。あれいいよいいよ別に。ありがとう。じゃあ多分入りすぎた。ウキウキで社長に上手になったんでしょって言ったら、あの入り口をもうちょいとか言い出したっけ。社長今日ぐらい褒めてくださいって言ったら爆笑しよった。上手やった上手やったって言った。そのぐらい褒めてよ社長。マジ褒めんけん。マジで褒めんよ、絶対。これは幻の六足馬探しよ。言うて後悔しよう。後悔はしてません。あ、してない。こう僕が言うのばい。こんちをこうしてな。コウスケ、コウスケ、え、ちょっとここで来てくれんですか。おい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 、カメラドラマ来ました。なんで謝って。ごめん。はい、謝った。もうすぐ謝る。なんて謝り方でも悪かんのか。じゃあ謝って。ごめんごめん。許さん。いや、調子おんなもん。飛んだいかれやろ。飛んだいかれやろ。じゃあ謝ってください。なんで。なんでにじゃあ。素直になろ素直に。意味のわからんもこの二人が。サオトカセみんな持ってるんですか。カタカタエメラルダス。俺らも準備するけど。俺らも準備するカタカタ。二人はサオは。今度ね、ドリフト軍団エギング大会をするさ。社長もサオ勝った。二人は勝ってあげる練習。そうです。高井さんは。は多分ハボトカセ買うと思います。あ、みんなの分も。マジで一応貸せる分は何個かあるけど、ある程度は大丈夫なはずやけど。でもなんか俺社長が釣れない。未来がもうだいぶ気合入っておけね。なんか西川さんと高井さんだけ釣れない未来が見えるね。あれね、マジで。あるもん、意気込んだ人ほど釣れん説あるもんね。そうね、確かに。何台ドリフト？こう。
ったもん。どうやろ、顔が近かったもん。笑顔で歌付きがったもん、ここで歌うくんだ。おぉ、おぉって思ったよ。なんかアウトに逃げ寄ったけん余計寄せねえやった。でもなんか途中でもう後ろに気使って後ろアウトに逃げんで、いつも通りに行っとるよって言ったさ、そっから寄せやすくなった。だからあれ意外とアウトの方が寄せにくいね。いつも通りのラインの方が寄せやすいってことが分かった。全然違ったよ最後。正解が違ったんだけど、今まで言わなかったと宗男君のせいだよ。多分ね、そう。でもこんだけ付き合ってくる人おらんけん、タイヤも本来タイヤもったいないけん自分の走りしたいはずや、うん、そうね、こんだけ付き合ってくれたけん次勝てたら宗男君のおかげってことでしょ。あらあら、なかなかしてくれよ。そうね、もったいないやん、タイヤがだからじゃないけんね。慣れてきた。あれあんくらい近くてもなってことだから、あー近いねーぐらい、あんくらい寄せても冷静になる。最後から2番2本分かったね。そうそうそう、あれでも気持ちは余裕がある。でもマジで気持ち的にはもうちょっと行きたかったなぐらいで、これまだ行けそう、まだ行けそう、結構気持ち余裕が出てきた。ね、徳ちゃんの1回だけプーってなったもんね。プーってなったら1回よく、それが多分最高から、こうやって見よったら徳ちゃんの。でもちょっと嬉しかったね。なんかこう勢いらしか、うんってなんか疲れてきた。そうそう、うんってくるもんね。ヒューヒューってね、この前言おったことは感じになっとんなっとろ。隙間がこう見よったら、なんてあれを見たかけすごいぶつかるって思ったな。やろいや結構ね、その時俺はおいで、あ、ぶつけた。まあ、マジタイヤの位置で言ったらこのくらいまで行ったと思うよ。すごいすごい、なんかタイヤにこう当たりそうで怖いんちゃう。でも上手になったね。うん、めっちゃ上手。次徳ちゃん来た。
やね、ドクちゃんより。Thank you.
りです、今日は終わりです。もうみんな帰った帰ったね。最後、来週大会、練習、来週大会やけ、ちょっと、はい、水槽の練習したり、はい、乾燥の練習したりさせてもらいましたが、はい、よかったんじゃないかなと思います。俺もよかったね、二人も上手になっとったし、安定しだしたね、アウトライン綺麗に通りよったしね、外に外に、ね、もう宗男君は俺の練習にずっと付き合ってくれよったけど、感謝や、自分の練習よりも俺の前をずっとしてくれよったけど、これはおいも前よりはいい成績残さんと宗男君に申し訳なかね、負けられんね、負けられでも宗男君はエキスパートやけん次。あ、そっかそっか、そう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 、でも宗男も練習になったんじゃないの、もう全然練習になってると思う。なんか前走寄ってもぶつかると思ってアウトに最初逃げ寄ったらしか、でも逃げなくてこう行ってもいいっていうのが分かっとっけ、そう、追走の前の練習にもなっとっとは思うけん、うん、じゃあそんな感じでした。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。楽しかった。ご視聴ありがとうございます。ありがとうございます。釣岡プロデュースの海鮮丼屋、ゴルフスタジオを営業しております。海鮮丼屋は吉野ヶ里遺跡公園前、ゴルフスタジオは釣岡ハウスの横で営業しております。ぜひお越しください。高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。